はい、こんにちは、てっちゃんはジャーナリスト、いつもご視聴ありがとうございます。最初にね、もしよかったらチャンネル登録をお願いできたらなと思います。今日はですね、横綱白鵬宮城の親方、僕はね、あの個人的なね、意見としては、白鵬はね、確かに大記録を作った、その陰でね、まあその記録の作り方もね、八尾だとかね、いろいろ言われていますが、僕はね、白鵬を早い段階で、なんていうか、引退させれたら救えるものがあったんじゃないかというお話ですね。で、救えるものっていうのはね、特に僕はやっぱり何回も言うように、2017年ですか、春馬富士の暴力事件で、春馬富士の、まあ、不可解なね、引退の仕方、それと結局辞めることになりましたけど、貴ノ岩で、貴ノ岩もね、いい相撲取ってたんですよ。んでね、ガチンコ至上主義の、その、貴乃花がいい育て方をしてたんですよね。でも結局ね、貴乃花がいなくなって、同じような暴力事件みたいなんで、やめろ羽目になった。すごくね、だから要はね、もう、結果的にですよ、春馬富士は引退した。貴乃花はもうやめた。何より、高輪親方が相撲部屋を追われた、やめた。そしてね、実はね、もう一人ね、犠牲者というかね、がいるんですよ。で、それはね、今、一人横綱で頑張ってる照ノ富士ね。で、照ノ富士も、まあ、膝とかね、腰とかに、要は怪我を抱えて、いつ引退してもね、不思議じゃない。じゃあなんでそこまでね、膝とか腰を悪くしたのって言った時に、まあこれもね、遡ると、その春馬富士のその暴力事件のその現場ね。で、前もちょっとお話しましたけど、結局、春馬富士が、その、貴ノ岩に、その、手を挙げた時にね、その、当時は横綱じゃありませんでしたけど、照ノ富士がね、こう割って入って、こう、止めようとしたと。そしたら、生意気だと。そこにお前、正座しろと。で、正座をさせられたんですね。でね、やっぱりね、腰とか膝が悪い人間にね、長時間正座をさせたらどうなるか、選手生命、力士生命どうなるかはね、誰よりもみんなが分かってたんじゃないかな。そして照ノ富士は長く正座ができず、すぐそこにこう、まあ違った形の座り方になったっていうようなことも言われていて、でね、僕、照ノ富士はね、僕、序二段まで落ちてね、ほんでまた這い上がって横綱までなったっていうのはね、ある意味ね、これ僕、本物だと思うんですよ。でね、見ててね、痛々しいし、かわいそうだなというふうに正直ね、見てて思います。で、これもね、白鵬のやつってね、僕のね、勝手な、まあ白鵬が嫌いだから言うのかじゃなくて、正直ね、その相撲共済会なる、相撲、要は、モンゴル共済会なるね、モンゴルのその集まりのトップに君臨する白鵬がね、もっとね、自分のことだけじゃなく、その、本当に後輩の、その、力士たちのことを考えたらね、あんな事件なんか起こらなかったし、白鵬がね、
止めたりやめろと言ったら全てがねやめれたんですよ。僕ね、春馬富士もね、白鵬の手前やらなくちゃいけなかったんじゃないかとかね、まあそんなことばっかりやっぱ思ってしまいますね。だから横綱としてね頑張ってるけど、照ノ富士、僕ね一番悔しいのはね、貴乃花がねやめたことで、みんなね、その貴乃花は協会と揉めてとかね、協会と戦って負けた、だからやめた。じゃあ、いや、実際そうなんですけど、そこにはね、やっぱ大きくね、白鵬が入り込んでんですよ、やっぱり原因の中にね。白鵬というか、そのモンゴル共済会になるものがね。で、さっき言ったように、今現役で頑張ってる横綱の、照ノ富士ですら、膝をね、あそこまで悪くすることはなかったじゃないかとも言われているんですよ。やっぱりね、上下関係は確かにね、どんなスポーツでもあると思います。でも、それね、先輩と後輩っていう関係と、親方と弟子という考え方は違います。で、相撲部屋の場合はね、まあ現役を辞めたら、まあ親方になる、要は部屋を持つ。そうすると、今まで後輩だった人間が自分の弟子になったりすることもあるわけですよね。そうするとね、現役時代は後輩だからめちゃくちゃいじめる。親方になったら、自分がお金を儲けるネタになるか大事にする。これってね、やっぱり弟、じゃあ後輩が頑張っても自分の懐は超えない。でも自分の弟子が頑張ったら自分の懐が超える。これってお金なんですかと。返す返すもね、白鵬のまあ、横綱に上がってからは、まあ、めちゃくちゃしっちゃかめっちゃかだったっていうような批判もあります。で、僕ね、これはね、まあ、事実だと思いますね。だから、大関まではまともな普通のやり方をやってたものが、いつの間にかね、横綱になってしばらく経ったら、もう何でもありみたいなことになって、その何でもありの中にね、いろんな相撲協会に必要とされる人間とか、たちが辞めていかなくてはいけないような、要は傷を負ってしまって、で結局結果的に相撲協会を去ることになった。これも事実のような気がします。だから北青鵬もね、確かにやったことひどいですよ。だからこのね、僕ね、どんなことをしたかっていうのは大体分かってるんですけど、ここで言うとね、まあ、ひどいこともいっぱいあるんですよ。でいっぱいあって、ここであえて、この動画でね、動画の前で言うっていうのはちょっと控えてるんですけど、なんていうんですかね、そんなことまでやってた。で、白鵬はね、自分の部屋に住んでないんです。要はね、昔からのこの親方制度っていうのは、同じ屋根の下でね、お父さんみたいになって、ずっと親方がいてね、で、一緒にご飯食べてって。白鵬は稽古が終わったらすぐどっか行くんですよ。帰るんですよ。だから、本来の昔ながらの親方じゃなくて、完全にもうビジネスマン。現役時代も親方の時もやってることは、自分のお金儲けのことだけ。もうね、照ノ富士に頑張ってほしい。